ドアが閉まります。ご注意ください。お見送りのお客様は、ホームの柵の内側までお下がりください。12番乗り場より白鷹566号東京行き発車いたします。ご利用のお客様、お近くのドアからご乗車ください。列車のドアとホームの柵が閉まります。発車します。顔を出さないでください。列車のドア、ホームの柵閉まります。